そういうのうんざりなんだよ。誰もが母ちゃん鳥みたいに風の向き次第で、あっちこっちへとコロコロ変わる。世間の声に耳を塞いで生きたいように気しかない。だから僕は一人で心閉ざして交わらないんだ。漏れない秘密いつも筒抜けで、口が硬いやつなどいるものか、もう誰が味方かなんてどうでもいい。損得は関係ない、信じる信じない無責任な友達ごっこ、肯定も否定も嘘も都合いいようにされるだけ。もうそういうの勘弁してよ。